偶像、肖像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です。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 1、大いなる神ヤーワ YAHVAH は、天上に多くの天上の存在を創造されました。その中には天使もいます。2、偉大な神ヤーワ YAHVAH に反逆した天使のグループがあります。3、大いなる神はこれを見て、ヤハヤハバが創造した天の天から彼らを追い出す決定を下しました。4、ヤーワ YAHVAH は、人間が天国と呼ぶこの場所、あなたたちの頭の上に反抗的な天使たちを投げつけました。5、これらの反逆的な天使たちが地上に投げ込まれるとき、地球は下の点に含まれているので彼らはこの偉大な神ヤハバが彼らに与えた法に反対するために、人間の注意をそらして人間を欺きました。6、人間が彼らの言葉と欺瞞に誘惑されると、最終的にはこれら反逆的な天使たちの邪悪な指示に従うことに同意します。7、その後、人間は SINNERS となり現在に至る。8、これは人間に対する反逆的な天使たちの欺きの結果です。人間は極度の罪人になってしまいました。9、偉大な神は人間が法に反する行為をしているのを見て、ヤハヤハバ神は人間からご自身を引き離し、今日まで保護者なしで人間を孤立させました。10、これが、今日に至るまで人間が依然としてお互いに危害を加えたり虐待したりする理由です。このような人間を見るのは非常に残念ですが、人間には何もできません。11、反抗的な天使たちはこれを見て、その状況を利用し、偉大で真実な神ヤハヤに代わって自分たちが神であると宣言しました。12、反逆的な天使たちは、人間が自分たちの姿に似せて作った彫像、偶像を持っていました。そのため、人間はこれらの偽りの神々、反抗的な天使、堕天使を称えるために、これらの彫像や偶像を崇拝しています。13、これらの反抗的な天使たちが天の天から追い出されたとき、偉大な神ヤハバは彼らをドラゴン、爬虫類、その他の恐ろしい生き物に変えました。14、これが、真の創造主神ヤハヤハバをもはや知らない人間が、蛇、ドラゴン、爬虫類、その他の恐ろしい生き物のような偶像を作り、彼らが崇拝する反抗的な天使でありながら、これらすべての前にひれ伏して祈る理由です。これを行う人間は悲惨だ。15、人間が彫像、偶像、像を通して祈るこれらの堕天使は、私たちが悪魔または悪魔と呼ぶものです。16、これらすべては、イスラエル人のセフェルトーラードと呼ばれる、アブラハムの神である真の偉大な神ヤハヤハバの書に書かれています。そして、それらを確認することができます。17、イスラエル人は以前にも同じようなことをしたので、偉大なる神ヤハバは彼らを彼らの国イスラエルから追い出したのです。イスラエル人は真の神の前で忌まわしいことをしています。18、今日に至るまで、イスラエル人はこの偉大な神ヤハヤハバと対立しています。そこには、イスラエルとアラブ人との間の終わりのない問題を見てもそれがわかります。そしてこれは全世界に関係します。なぜなら、これはこの偉大な神の全宇宙に対する攻撃だからです。人間の世界は混沌と完全な混乱に陥っています。19、私たちはどこでも破壊的な戦争、殺人、欺瞞、人間同士の殺し合い、自滅を目にします。
これは偉大な神が非常に怒っており、怒りを表していることの印です。20、私たちはあなたに、すぐに立ち上がって、あなたの救いのために洗礼を受けて偉大な神ヤハバと団結することをお勧めします。なぜなら、この惑星地球の破壊はすでにここに来ているからです。これが、私や破壊がもはや避けられないため、このすべてをあなたに知らせるためにここに来た理由です。注意してください。もしあなたがこれらの悪魔や悪霊を崇拝し続けるなら、イスラエル人に起こったのと同じように、真の神の攻撃があなたに降りかかるでしょう。21、結論として、もはや偶像に祈ってはいけない。もはや彫像に祈ってはいけない。彼らは動くことも話すことも動くこともできない偽りの神である。あなたの手がそれらを創造しました。なぜ自分の手で作ったものに祈るのですか？あなたは騙されました。もう受け入れないでください。あなたの創造主なる神、偉大な神ヤハヤハバのもとへ行きましょう。22、私たちが祈らなければならない偉大な神は、あなたの世界と宇宙についてのすべてを決定される方です。彼は生き、死に、救い、さらには破壊することのできる創造主であり、彼の名前はヤハヤハバです。23、最後に、本当のことを言いました。これがあなたの魂と霊にとっての救いであることを理解してください。あなたの霊を救ってください。バプテスマによってヤハバのもとに行きなさい。そうすれば、主はあなたの手を取り、あなたを救ってくださいます。ぜひこの機会をお見逃しなく。これがあなたの救いです。もう迷わないで、あなたの魂を救ってください。24、もう恐れないでください。誰も、そしてどんな偽りの神々も、この偉大な神ヤハバの前に立つことはできません。彼は偉大な神であり、彼の言葉はすべて成就します。誰もそれに対抗することはできません。あなたはこの地球上で起こっているすべての目撃者です。彼の言葉は現実になる25、YouTube チャンネル、YAHVAHYAHOSHUAHTV ジャパニーズ、および YAHOSHUAH ウェブサイトの教えに常に従ってください。WhatsApp 電話、プラス261-32-86-663-98。偶像、彫像、像に祈ってはなりません。彼らは偽りの神々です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 。